12月13日豊後高田市立加賀寺小学校で馬佐爺大分による学校訪問が行われました。大分県主催のスポーツ交流地域活力創出事業として行われた学校訪問。今回は原田選手、鷲北選手、松永選手が参加。加賀寺小学校5、6年生の皆さんと一緒に体を動かします。まずは言うこと一緒、やること逆ゲーム。原田選手の指示した方向と同じことを言いながら動く方向は逆、頭と体をしっかりと動かす練習です。一人でも失敗したらみんなでダッシュ。早く正確に考えて動く、スポーツではとても大切なことなんです。今度は言うこと逆、やること一緒、さらに混乱します。みんなで集中して間違えずに息を揃えます。見事連続成功、チームワーク抜群ですね。次はボールを使ってフットサルの練習。まずはパスから、向かい合ってお互いにパス、足の裏を使ってボールをしっかり止める、フットサルの基本なんです。まっすぐパスするコツは、体と足のインサイドを相手に向けて足を振ること。選手たちのアドバイスで皆さんみるみるうちに上達しました。今度はドリブル。フットサルのドリブルのポイントは、細かく何度もボールを触ること。丁寧に優しくボールを運びましょう。最後は選手とフットサル対決。高学年の皆さんということもあり、選手たちはどんどんゴールを狙います。みんな頑張れ。生徒のみんなも一生懸命ゴールを狙います。そしてゴール。見事選手から得点を奪いました。今回もみんなで楽しくフットサル交流ができました。加賀寺小学校の皆さん、ありがとうございました。今後もぜひみんなでボールを蹴ってくださいね。ここでお知らせです。来週の放送はご覧の時間に変更となります。来週もお楽しみに。